では次の例もご紹介させていただきます。続いてスタートするのはブラックレーンの皆様です。昨年新小屋から立ち上げましたブラックレーンです。葛飾区2番目の連です。阿波踊りを通じて楽しみと活性化を目指して頑張っています。勝負祭りより先に新小岩では桜祭りを開催しております。来年はぜひお越しください。